じゃないよね。そう、2週間はね、まあでもこんなのちょっと力んだぐらい、うん、力んだぐらい。上野公園平和ですね、ここら辺は。とてもどうしようかな、なんかないんだよね、ここら辺マジでないんだよな。広いでしょう、何もない、静けさがある、うん、あそこはマジで配信用の地域だったね。ホテルも場所も。またあそこに住まなきゃいけないわ。あそこ周辺にホテルやるか。不審者いないで、カップルだよね、カップル、カップル。今人いた？いや、リエの周辺は本当に取れ高がありすぎた。毎日楽しかった。コメントラグ、ホテル戻ろう、うん、ちょっとね、タッカンマリ探そう。トンデムン、本当はトンデムン、まあでも審査でいいか。ちょっと審査のタッカンマリ8番出口探してホテル戻ろう。よくやった、ありがとう、やりきった、毎日毎日長時間やった。寝不足になるぐらい、うん、そうそう。でもほら、本番はトンデムンだからさ、まあでも一家病院近いし、コンビニ行ってコーヒー飲んで、コーヒー買って、うん、ありがとう、嬉しい。楽しかった、前も配信部を。私ね、外配信苦手でさ、酔うでしょマジで。ちょっと待って、マジで。あとあのさ、6月末に帰ってさ、7月さ、あんま外出なくても飽きられないかな。こいつダメだなってならない？まあでも先月韓国行ったしなーってならない？あ、楽したい、楽して生きていきたい、うん、本当よかった。まあでもやっぱあのふわっちはさ、人と絡んだりするのがやっぱ好きみたいだから、日本帰ってもあの人とやっぱもっとアクティブになんないとね、うん、アクティブに。本当にインドアだからさ、マジで、うん、日本でも外配信やった方がいい。まあ、例えばじゃあさ、大阪とか行くってなるとさ、で、副派にはまた預けなきゃいけないってなると大変だよね。あ、酔わない、よかった。私めっちゃインドアだよ。あの1ヶ月外出なくても全く止まないし、ね、これさ、ね、見て見て、これさ、
なんかどこにも置いてあるんだよこれ。これなんか使っていいのかな。なんかいろんなとこに置いてある。これレンタルのやつだよ絶対。これ運転してみたい。これで、あ、免許いるんだ。へえ。あ、QR でだから携帯で読み取って、そしたら動くんだ、あれが。あれめっちゃ楽そうでいいなって思った。タクシーいらないじゃん。え、免許いるんだ。そっか。楽しそう、あれ。みちゃんこんばんは。ああ、やり残したことあったなと。大きなバスのさ、一番上がさ、何オープンになってるあのバス乗ってみたかった。どこに行くのか知らんけど、あれ乗ってみたかった。私ね、免許何も持ってないんだよね。あ、そうそう、あれはあのスイカとかじゃ無理だから、どこで手続きしてんだろうって。うん、東京の、いや韓国でやりたかったじゃん。で外から、はい、あの配信棒で外の感じ見てさ、次行った時に乗ってみよう。もう時間ないね。もう明日病院行ったらもうすぐ空港だから。あ、ねえ忘れてた、スーツケースまとめないと。スーツケース、部屋戻ってスーツケースまとめよう。めんどくさい、帰る準備しなきゃ。何もしてない。明日9時半。いや、キャリーキャー買ってないんだよ。買ってない買ってない。もうあれで帰ります。うん。ふわっち日本はドロドロしすぎて眉の韓国配信だけが癒しだった。え、どんな感じだったの、あのふわっち。本当にずっと自分のしかやってなくてさ。あ、うん、あそこじゃなくてもいいか。ジャパニーズフワッチどんな感じだったの。何かえ、なんかさ、パルちゃんのニュース見たけどさ、かやくさんなんか親に家を買ってもらったから、やっぱりもうフワッチなんかやらないと言いつつさ、やっぱりゼロワンライブに戻りたいとか言ってたって。あの人何がしたいんだろうね。何がしたいんだろう。マジで。いや私ね、長居しないよ。コメント、あ、でもつなちゃんのところはまあ結構いたかな。台本、あ、なんか火薬さんのとこ私誤爆、あれらしいね、私の偽アカウント。偽アカね。うん、マルコのところも火薬も、それは落ちるな今の金金配信。あ、イベント中か。まあまあでもまたなんかやるんじゃない。なんか
あいつもう終わるなって言われることってよくある。私もよくもう終わったなって。でも韓国配信で復活したし、またなんかやろうってなるんじゃない、うん、え、マジで私癒しキャラって言われたことない。お前を見てるとイライラするって言われるんですけど、自分のリスナーさんにも、まゆちゃん好きだけどイライラしてくるって。癒しとか言われたことない、うん、頭悪すぎてイライラするとか。そう、わかる。あれ、私どこ歩いてる。あ、なんかあつしさんからナイスよく来るな、ありがとう。ふわっちの日本揉め事が多くて疲れるよね。でもさ、それが好きっていうか、じゃあな、みんな嫌と言いつつも、じゃあなんで閲覧あるんだろうって。え、私じゃあさ、ふわっち日本帰ってきたらまず誰とコラボすればいい。誰とコラボすればいい。誰がいいかな。あつしさん、まちゃんに会いたい。まちゃん、テンストさんはゆわちゃん、あ、よっさんだ。よっさんはね、7月の中旬だ。よっさんは7月の中旬ね。うん、それはもう確定。デートする。ただよっさんのリスナーさんに私嫌われてんじゃないかなってところ、嫌われてんじゃないかな、うん、あつしさんを取り合うか、まちゃと。泊まって3人で。嫌われてる方が面白い。まあ旅配信はじゃあ半年に1回を目標にして、お金貯めれるように頑張ります、うん、あつしさんにじゃあ言ってみるわ。おしゃ、やってんのか。C 社推定。まちゃん、まちゃん好きなんだよね、うん、あー、カジマルさんね、あー、いいね。外でさ、え、かっこいい店員、やばいんだけど、なんでこんなイケメンがいんの。おしゃれだな、どこ見てもおしゃれ。お酒飲めたらな、お酒飲めたらな。あ、なんか映えなとこ、この通り映えバーか、バイバイ。あれ、思ったの？アツシとの密着は嫌だ。密着って何？密着って読む？アツシさん、何回か会ったことあるんだよな。凸してくれたんだっけな。癒着って何？くっついてほしくないってこと？アツシさんってリスナーさんガチ恋系？
アツシさんのリスナーさんガチ恋系か。そういうのはめんどくさいよね。あ、慣れ合えって欲しくないってこと？あどっちだったっけ、分かんなくなってきた、うん、すごいアンチいる。なんでその嫌われる理由。まあでも閲覧が多いとさ、あ、アンチって増えるよね。好きな人が増える分。あ、皆さん5分前です。本日日付変わる5分前です。本日のナイス주세요주세요。あれ迷子。ホテル誘われたことがある。まあ、あ、センナイス来た。そのままナイス欲しい。あー、リスナーを食べ過ぎてそっちパターンか。ひーちゃんありがとう。リンボーさんナイスナイスです。パチコメもみんなありがとう。そうだね。あ、レインボースター、みーちゃんもありがとう。みーちゃんナイスありがとうございます。おー、1020ナイス。ちょっと12時になったら教えて、取り直します。もうすぐだわ、ナイス終わるまでもうすぐ。あ、ねえねえ、みんな忘れてた、さっき行ったあのコプちゃん屋さん、ここです。気になる方スクショしてください。これさっきのご飯屋さん、これ美味しかったです。ここ、あ、レインボーローズありがとう。ぶちゃん、そう、私配信してなかったな、こんな外出てないね、間違いなく。で、まあ、2泊3日で帰ってるよね。2泊3日で、私が配信してなかったら、まあ、まず初日に美容皮膚科でレーザーして、次の日に整形して帰ってると思う。賑わってきた。電波悪いんだよ、ここなんかもう。コメントもずっとラグいんだよ、実は。まゆ、どうしたの？どうしたの？コメントもラグいんだよな。楽しい配信ありがとう。あ、まっちゃん、ぐわっちくんありがとう。こちらこそ。あっつ。コーヒー飲みたい、コーヒー楽しそう。あ、ありがとう、リンボローズ。ありがとう、ありがとう、こちらこそ。ちょっと部屋に戻ります。
スーツケースの整理しなきゃね。みんなありがとう。ずっとキラコメだわ。閲覧4桁でキラコメってマジすごいな。こんな感じなんだ。 ありがとう。みんなナイスをしてくれた。1分前だって、うん、1分前。あーお風呂入りたい。あ、ちょっと待って、8番出口ってどこだ。8番出口、タッカンマリロード。あ、え、8番出口あったよ。8番出口すぐに。危な。反対側、え、反対側は一番出口だよ。あっち一番出口。あ、撮り直します。